あ、くしゃみ。見せてくれぬか。God bless me. 気が抜けてる。あんま配信でしちゃいけないタイプのくしゃみがあんましちゃいけないタイプのくしゃみがちょっと許してほしい。日々の生活に飽きした人は変化を求めてやってみるといいと思うよ。くしゃみをした直後に規制を上げるのすごい楽しいから。